記念国際佐々木啓司監督です。おめでとうございます。ありがとうございます。初めての秋の全道優勝です。今率直にどんなお気持ちですか？もう1回戦からですねずっと厳しい試合だったですから、今日もねなかなか厳しい試合で、2人のピッチャー交互に使いましたけど本当に、ね、よくやってくれまして、ほっとしてます。ありがとうございます。どうも。その2人のピッチャー9回再び辻田投手をマウンドに上げましたけれども、はい、あのあたりはどんな思いだったんですか？いやあのですね、速いボールがいいと思いましたしね、辻田君まだあの余力がありましたから、一旦山中君に変えてというプランは辻田君変えた時に全部頭の中にありましたから、最後はやっぱり